コーデリア姫の謁見を賜り光栄に存じます。私はマクシミリアンと申す者。ご城下にいささか乱暴に惨状をつかまつった段はご寛容いただきますよ。さすが名将の誉れ高いマクシミリアン殿下、電光石火の国境線突破、感服の極みです。貴公がボルブ殿か連邦と結ぼうとした直後に手のひらを返して我が帝国に内通とはな。これもガリアを安泰ならしめんための決断。小国が生き残るには大国の庇護が必要不可欠。我がガリアは無条件降伏を受け入れ帝国の属国となりましょう。その代わり約定通りにこのボルグをガリアの統治者としてお認めいただきたい。要はガリアに帝国ごときの属国となることなど求めぬ。このマクシミリアンが大公として即位し、ガリア新しい国として生まれ変わるのだ。何ですと？そしてこの城に眠るバルキュリアの清掃の力を持ってガリア大陸最強の国家となる。あなたはなぜそれを？コーデリア姫、あなたには世の妃となってもらう。バルキュリアの末裔であるランドグリーズ家の血統は大陸の王となる世にふさわしい。バルキュリアの末裔、あなたはその血統を利用しようというのですね。いかにも。バルキュリアの意向と権威はこの現代においても衰えてはおらぬゆえ。ではあなたにお見せしましょう、我が血統の真実の姿を。姫、一体何を？私はバルキュリア人ではありません。ダルクス人なのです。一体これはどういうことだ？数千年前、大陸を支配しようと北方からバルキュリア人がこの地に侵入してきました。先住民族だったダルクス人たちはバルキュリア人たちにこうして戦いました。しかしラグナイトの力を使うバルキュリア人はダルクスの都市や村を焼き払い、ダルクス人たちは追い詰められていきました。そしてついにダルクスの有力な皇族がバルキュリア人に寝返るに及んで、ダルクスの民は敗れバルキュリア人に支配されることとなったのです。その後バルキュリア人たちは歴史を書き換え、大地を焼いた罪をダルクス人になすりつけた。そうか、ダルクスを裏切ったその豪族の末裔がもしや。そう、我がランドグリーズ家なのです。バルキュリア人に協力した見返りに私の先祖はこの地の統治を任されました。自らはバルキュリアの末裔と称し、ダルクス人を迫害し続けてきたのです。民の不満をそらす対象を作ることで生態を安泰にする、為政者の常道だね。私はその真実に悩みました。偽りの姿で国民に接することに苦しみました。そしていつの間にか苦しむことから逃げ、自らの考えと意志を放棄して生きてきたのです。しかしある一人の将校と出会い、私はその過ちに気づかされました。
バルキュリアの血統に縛られて生きるのではなく、自分の意志で生きていくこと、ガリアの血と民を守るために生きること、それが私のなすべきことなのです。ならば世の妃となるがよかろう。いいえ、ガリアを守るため私も戦います。ガリアの国の婚約は随分と物騒な形式を取るのだな。ガリアの地と民を守りたければおとなしく我が妃となるのだ。もはやバルキュリアの清掃は我が手中。この地を再び焼かれたくはなかろう。どうした？物々しい雰囲気だが。それがランドグリーズに帝国軍が侵入したらしい。なんだと？陸上戦艦とやらで町の門をぶち破ってランドグリーズ城に突っ込んだそうだ。それだけじゃない、城に戦艦を突っ込んだまま何やら工事をしているらしいんだ。まさか奴らバルキュリアの清掃を。いかん、ここでこうしている場合ではない。やむを得ん。急に胸が。なんだどうした？心臓が。助けてくれ。大丈夫か。おい、しっかりしろ。すまん。やめろ。許せ。ランドグリーズへ急がなければ今は一刻を争う。いよいよランドグリーズが近い。そこで我が義勇軍中隊の取る作戦だが、先の戦いでアリシア・メルキオット軍曹が装甲に開けた損壊部分を重点的に攻撃。歩兵をマーモットに乗り込ませエンジンを破壊する。いいか？はっ。諸君らの活躍に期待しています。以上、開。決死の作戦ですね。ええ、隊員たちの士気が下がらないか心配だけど。バーロット隊の無茶なら慣れてますよな、みんな。ああ、何度も視線をくぐってきた俺たちで今さらどうってことないぜ。それに今度こそ勝ちさえすりゃ俺たちの戦争は終わり。倒れていったイサラやたくさんの仲間たちのためにも、そしてガリアに暮らす人たちのためにも。勝ってこの戦争を終わらせましょう。みんなありがとう。よし、みんな出撃準備だ。いよいよね、ウェルキン隊長。義勇軍首都決戦へ。このことをラジオで放送してもいいかしら？私は戦場で戦うことはできないけれど、記者イレーヌ・エレットとして私もみんなと一緒に戦いたいの。分かった。どうせ僕たちの動向は帝国軍に伝わっているだろうしね。そういえば君の名前はイレーヌって言うんだね。初めて知ったよ。戦争が終わったら婚約者と結婚してイレーヌ・コラーって名前になる予定だけどね。
エレットの名前での最後の大仕事ってわけ。頑張らなきゃ。槍の取り付け工事の進行はどうだ。まもなく作業は完了し、最終テストに入ります。よし、引き続き作業を急がせろ。はっ。やはり奴らの狙いはバルキュリアの清掃か。帝国め、そうはさせんぞ。さあ、コーデリア姫、その婚姻契約書に署名するがいい。それがガリアの民を休んずる唯一の方法なのだ。申し上げます。想像し、今は重要な契約の最中ぞ。ガリア義勇軍がバーゼル峡を突破、イエガー将軍のバーゼル防衛隊は敗退。ガリア義勇軍はこのランドグリーズへ進撃中とのことです。なんだと。ラジオ GBS より臨時ニュースを申し上げます。ガリア義勇軍中隊はバーゼル峡で帝国軍と激しい戦闘を展開した結果、これ首都ランドグリーズを解放すべく進撃中です。よっしゃー、さすがオウェルキンの兄貴だぜ。ブヒー。まあ奴にしてはなかなかやりよるな。私たちのためにも頑張ってくれよ。うん。ベルゲン、君の息子をどうか天国から見守ってやってくれ。やむを得ん。よ、自ら出撃しよう。マーモットへ急ぐぞ。この前はバルキュリアの前に退却を余儀なくさせられたが、今度はこちらにも清掃がある。決着をつけてくれよ。マクシミリアン殿下、どうかご無用を。ランドグリーズ城はこのボルグが守りましょう。貴様のように状況次第でたやすく主を裏切る輩は信用できん。こやつを銃殺刑に処しておけ。新しいガリア、この男は不要だ。マクシミリアン殿下、約束が違いますぞ。さあ来い。やめろ。何をする。話せ。話さぬか。エルキン様、あなたが最後の希望です。どうか、どうか勝利を。
にマーモット死人、距離およそ4000。なんだありゃ、変なもの乗っけてやがるぜ。あの形、アリシアが持っていたバルキュリアの槍に似ている。第7小隊、マーモットの正面位置から移動せよ。急げ。前方にガリア義勇軍部隊が猛烈に展開、距離およそ4000。かつてバルキュリア人は聖なる槍の力でダルクス人たちを倒し服従せしめたという。そんな古代の遺物がいつも見慣れた城の塔に封印されていたとは知る由もあるまい。そしてこのマーモットは聖なる槍を乗せるために設計された陸上戦艦なのだ。さあ思い知るがよい。かつて大地を焼いた禁断の炎の力を。遅かったらあの炎に巻き込まれていたぜ。奴の正面にいてはやられるぞ。側面に回れ。清掃の力を思い知ったか。強大な破壊力を保持し、その力で敵を屈服させる。それがこれからの戦争の在り方となるだろう。その力を世界に見せつけると、貴様らガリア兵は無残、無言たらしく死ぬ必要がある。さあかかってくるがよい。世の栄光の歴史はここから始まるのだ。これより本作戦の内容を伝達する。
首都奪還の可否はこの一戦にかかっている。敵陸上戦艦に火力を集中し、これを撃破する。目標は敵陸上戦艦、全力でこれを沈めるぞ。第七小隊出撃する。いよいよマーモットと戦う時が来たのね。ああ、今度こそ最後の戦いになるだろう。ギュンター少尉、ご無事ですか？コーデリア姫、一体どうしたのですか？お邪魔かもしれませんが、私にも皆さんの援護をさせてください。私も戦いたいのです。私の故郷を守るために。わかりました。では後方からの援護をお願いします。さて作戦だが、予定通りまずアリシアが槍で開けた側面の損傷部分を集中的に攻撃する。艦隊側面には複数の砲塔が設置されている。十分に注意するように。了解。戦車はマーモット正面のくぼみを利用しよう。傾斜を利用して情報を砲撃可能だ。よし、任せとけ。僕たちは数々の苦しい戦いを勝ち抜いてきた。みんな自信を持て。僕たちならば勝てる。第七小隊行動開始。出番だな。出番だな。Hey!
人気者は忙しいね。爆発で崩れた艦隊側面部分に足場になりそうなところがありますよ。本当だ。あそこから艦隊に登っていけそうだな。この艦の構造的に、おそらくあのプロペラ付近にラグナイトの動力系統が集中しているはずです。歩兵がそのプロペラ付近の弱点を攻撃すれば、
さらにダメージを与えられるかもしれません。よし、その手で行ってみよう。味方の位置を把握せよ。返しました。止めてくれ。私頑張っちゃう。これぞ筋肉の極致よ。いや、いい筋肉。なんて力なの。
皆さんの援護をさせてください。私頑張っちゃう。これぞ筋肉の極致よ。私の出番ね。付近の動力系統を破壊したことが有効だったようですね。よし、あの槍さえ砕いてしまえばマーモットの脅威は去る。第7小隊全隊員に次ぐ攻撃目標はマーモットの槍の先端だ。戦車はマーモット正面のくぼみの傾斜を使え。歩兵は情報に射角を合わせ全火力を集中せよ。了解よ。これぞ筋肉の極致よ。当たってちょうだい。あたし頑張っちゃう。これぞ筋肉の極致よ。了解しました。私は強いぞ。同業者同士仲良くやりましょう。見ててね。
強いぞ。仲良くやりましょう。終了。敵陸上戦艦を撃沈。繰り返す。敵陸上戦艦を撃沈させたぞ。よし、機関部を探して爆破するぞ。そうはいかぬぞ、義勇軍の諸君。マクシミリアンか。どこにいる？帝国の技術の粋をもって作り上げたこの人造のヴァルキュリアの盾と槍、その力を諸君らにお見せすることにしよう。己の野望のため。男が戦う理由として十分と言えぬか。それに世は帝国に復讐しなければならない。復讐？世は帝国の王子として生まれたが、母の身分が低いがため父の皇帝に疎んじられた。さらに皇位継承を狙う他の王子に警戒され、幼少時に乗っていた列車を爆破された。世は奇跡的に命を取り留めたが、母をはじめ多くの者が一瞬にして爆死した。その時世は誓ったのだ、いずれ帝国とその皇帝の位を奪い取ると。
帝国を手中に収める方法を探し続けた。そしてついに
それを見つけたのだ。それがバルキュリアの力だというのか。兵士が戦場で銃弾を交わしながら戦う戦争はいずれ終わりを告げるだろう。絶対的な大量破壊兵器バルキュリアの力を持つ者こそが歴史を前進させる権利を持つのだ。行くぞ義勇軍たちよ。世の戦いはまだ終わってはいない。これより最後の作戦を伝える。では作戦を開始する。ガリアを僕たちの手に取り戻すんだ。これが最後の戦いだ。この戦争を終わらせるぞ。第7小隊出撃する。マーモットの甲板の上だ。最後の戦いにふさわしい舞台じゃねえか。観客がいないのが残念だけどね。シャムロックも大一番を前にご機嫌なようだぜ。エーデルワイスもいつでも行けますよ。ウェルキー指示をお願い。よし、第7小隊作戦開始。敵総司令官マクシミリアンを撃破する。
これが最後の戦いだ。この戦争を終わらせるぞ。第7小隊出撃する。開始する。よっしゃ。一方、この調子だ。了解しました。僕は信じてる。行動開始します。よし、行くぞ。
開します。みんな、あらん限りの銃弾を叩き込め。忙しいね。
おのれ、ガリア軍どもめ。降伏するんだ、マクシミリアン。戦いは終わった。降伏だと、貴様たち忘れたのか。バルキュリアはその命と引き換えに巨大な破壊の炎を燃やすことができる。やめろ、やめるんだマクシミリアン。もはや世の望みは叶わぬ。ならばガリアよ、荒野と春日井。なぜ止まったのだ。それはな、動力源を破壊したからさ。ファルディオ、一体どうして。ランドグリーズからマーモットに潜入したんだが、動力源を破壊するのに手間取っちまってな。貴様、何をする。話せ。すまんが、話すわけにはいかない。死ぬつもりか。ファルディオ、危ない。ベルギー、アリシア、理由はどうあれ、俺は仲間を撃ってしまった。その罪滅ぼしをしなければならない。話せ。話さぬか。俺とあんたは力のみを信じた者同士、おとなしく舞台から去ろうぜ。じゃあな、ウェルキー、アリシア、幸せにな。されてしまった。甲板は火の海だ。もうそっちには行けない。みんなは先に脱出するんだ。バカ野郎、隊長たちを置いて脱出できるわけねえだろ。なんとかそっちに行く方法を探してみるぜ。そんなことをしていたら第七小隊は全滅してしまう。いいか、これが最後のオーダーだ。脱出せよ。分かったな。腐ったれ。ゾイン退却だ。マーモットから脱出しろ。甲板にいるのは危険だ。アリシア、艦橋に登ろう。うん、分かった。ウェルキンと一緒なら私何も怖くない。Bye.
さんが死んだ後もオイラやクライス、それに正体のみんなで少しずつ作業してたんす。イサラさんの夢をいつかきっと叶えようってね。そうだったのか、イサラ。僕とお前の夢をみんなが受け継いで叶えてくれたよ、メルキー。さーて兄貴、どこまで飛びますか。海の向こうだって行けるっすよ。帰ろう、僕たちの故郷へ。みんなが待っているガリアの大地へ。西暦1935年10月25日、ガリア方面軍総司令官マクシミリアンの戦死を受け、ガリアと帝国の間に休戦協定が締結された。7ヶ月余りに及んだ戦いは幕を閉じ、ガリアの地には再び平穏が訪れた。ガリア義勇軍第七小隊は終戦と同時に解散。隊員は各々の道を歩み始めた。最後に彼らの戦いの足跡を記して、私はここにペンを置く。
虫取りに連れてってね。よし、今度は僕の秘密の場所に連れてってあげるよ。やったー先生、また明日ね。ああ、気をつけて帰るんだよ。ウェルキン・ギュンター、ヨーロッパ大戦終戦後、大学に復学、ガリアを救った英雄として将来を嘱望されながらも、卒業後はブルールへ帰郷し教師となる。休日には子供たちと自然観察へ出かけるなど、一市民と変わりのない平穏な生活を送る。ありがとうございました。いや、お店の調子はどうだい？あ、ウェルキン、お疲れ様。今日はね、新作の釜焼きチーズパンの売れ行きがいいのよ。あれ、美味しかったもんな。ブルールのみんなも気に入ってくれたんだね。アリシア・ギュンター。終戦後、夢を叶えるため猛勉強を開始する。念願かなってパン職人の資格を取得。時を同じくしてウェルキンと結婚する。夫婦で協力しアリシア・ベーカリーを開店。安くて美味しいパンが評判を呼び、遠くからも客が訪れるほどの人気店となっている。ウェルキンは今日の授業どうだった？いやー、また質問攻めにあって大変だったよ。子供の好奇心と探求心のパワーには本当に驚かされるな。あら、私から見たらウェルキンも子供と同じようなものよ。そういえば、イセラは元気にしてたかな？いい子にしてたかい？うん、今ね、ママのお手伝いしてたの。パンをこねこねしてたんだよ。イサラのこねた生地で作ったパンね、お客さんに好評だったのよ。わあ、イサラすごいな。よし、僕も一緒に手伝おうかな。わーい、パパも一緒に作ろう。